始まりました。チュンチュベ爆音、私たち爆して外カンナイツベです。イエーイ。さあ、今回はヘルスケアチームとニュースペーパーチームに分かれてユニット対抗討論会を開催しましょう。続いてのテーマはこちら。はい、続いてのテーマは私のコンプレックス。いやこれはね、ちょっと女性はなかなか人前で言うのははばかれますけれども、それに爆乳クイーンの朝比奈さん、自分の中でコンプレックスとかありますか？ですね、私自身は垂れ目が好きなんですよ。垂れ目だけど釣り目なんですよ。ああ、なるほど。はい、そこがコンプレックスですね。まあでも結構釣り目の女性もね、綺麗な感じの代表な感じですけども、逆にハリオさんなんてね、割と垂れ目代表みたいな、うん、ね、そう、でも、うん、でも私は垂れ目が好きです、うん、性格が悪いですね。私は釣り目が好きで、そんなことないですよで終わるのに、今自分自身が好きだと。でもすごい可愛いって思います。すごく、もう今更遅いです。今更遅いですよ。もう、釣り目慣れたいですか？でも、でも一回なってみたいです、うん、でも ずっとはずっとは。まずはコンプレックス、小島さん。はい、小島さん、童顔なこと。そうです、大人っぽくなりたいけどなれない。俺はでも年一番最年長ってどなたなんですか？白石さん。あ、白石さん、どうですか？今童顔とんでもなく嬉しいです。そうですよね。童顔なりたいです。いや、これはね、年を取っていくとね、嬉しいもんなんですよ、童顔っていう、うん。さあ、続きまして吉川さん。はい、唇が目立ちすぎてしまう。あー、なるほど、確かに印象的ではありますね。なんか、うん、チャームポイントは唇ですって言ってるんですけど、うん、ちょっとこれがあるせいで顔がエロい。あ、顔がエロい。スナック感漂ってるって言われます、いつも。ああ、チーママ的なことですか？はい、いや、そんでもそれも個性ですからね、全然ね。そうですかね、うん。続きましてのテーマいきたいと思います。続きましてのテーマは、はい、次のテーマは私の変な癖。はい、さあ、アミニャン。はい、はい、アミニャン、指をポキポキ鳴らす。そうなんですよ、はい、すごい鳴らしちゃって、うん、授業中とか、うん、静かな時まで鳴らしちゃうんですよ。あと血をめっちゃかける。あ、そうなんですよ、うん、血を大事。違う、あの、はい、私も血を大好きだから。血を大好きだ。すぐ人の話食いつく。トークのブラックバスですよ、俺も。お笑い外来業。すぐ人のトーク食べて嬉しいんですよ、私の仲間がいて、うん、血をかける。はい、でいいよ、話して。なんかそれ言われないの、親とかに。なんかその、なんかお母さんにすごい注意されるんですよ、うん、だからお母さんが、あの、洗濯とか行ってる時にちょっと血を取って、うん、ダメだよ、でもね。何が一番、何なんかレアなもの、なんか、うんうん、あ、これに血をかけるってこと。そう、ポテチも塩足りないから塩かける。市販のポテチに塩かけるんですか？アイスとかにもかけちゃうんですよ。塩アイスに。まあまあまあね、甘さが氷とかにもかけちゃうんですよ。氷に。はい、氷に。なんでもね、わかるよ。もうなんでも塩味がいいんです。あ、そうなんだ、はい、これちょっと嬉しい。気をつけてくださいよ、塩分はちょっと怖いんで。久保田さん。はい、久保田、辛いものが大好きすぎて、はい、七味かタバスコをこれでもかというぐらい何でもかけちゃう。本当にさっきの塩の話です、うん、そうなんですけど、うん、まあ、洋風系、洋食系だったらタバスコ、それ以外は七味で、もう1本とか全然いいです。タバスコ1本、タバスコ1本とか。それ無理してるでしょ。いやいや、なんか多分舌がおかしくて辛いの感じないんですよ。で、なんとこの小出さん、はい、小出さんも同じくタバスコを持ち歩いてしまうぐらい辛いのが好きだと。めっちゃ好きです。さあ、というわけでこれ2人がちょっと嘘か誠か実験してみようということで、こちら用意しました。たこ焼きですね、ちょっとタレが入ってますけれども、まあ、普通1滴2滴かければ十分辛いですよね。いやいや、待ってソース消えてますよ。本当よ、そんな行く。ちなみに豆知識ですけど、タバスコは日本に持ち込んだのはアントニオ猪木さんなんですよ。ねえ、アントニオ猪木さん。おお、待っても辛くできるぞ。わわわわわ、すごいすごい。うわ、もう1本いくじゃん、もう。うわ、ほんとだ、ね、しかもこれに七味なんかいけます。あ、いけます、いけます。全然、いや、無理しないでよ。うわわわ、合わないよ。河合さん、せっかくですから、河合さん、辛い苦手ね。河合は全然ダメです。ダメね、軽く一切れだけ、河合さん。いただきます。
匂いとかどうですか。ラメラメさあ、あ、ダメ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 、あー無理無理無理、おお河合さんがあれだけ悶絶したという玉子の、はい、いただきます。あ、いった、丸々1個いった。どうですか。ん、そんな、え、辛い、おいしいです。おえー、すごい。ということで、さらに七味もね、はい、入れたので分かってますから。そうよ、無事でいただきます。うわうわ、すごい。ん、全然ですか。やばい、やばい、全然普通に美味しいたこ焼きです。嘘。さあ、続きまして、篠宮さん。はい、篠宮さんはですね、おかずがないと白米に、はい、なんとチョコレートシロップをかけて食べる。いや、ほんとおはぎみたいな感じですよ。いや、違うでしょ。さあ、それを実際用意しております。今日まともな飯出てきてねえな、俺。どうなってんだよ。さあ、というわけでいきましょう。どれぐらい溶けるんですか。あ、なんかこれチョコレートですよ、チョコシロップ。絵とか描きます。うわうわうわ、あ、たまらない。ふふふじゃないですよ。どうぞ、いただいてください。あら、普通にいけるんだ。美味しいの。うん、本当に、だってさ、あの、お菓子のなんかライスチョコみたいなのあるじゃないですか。うん、ありますね。まあ、麦チョコとかね、ありますし。あれの、ほかほかバージョン。じゃあ、とりあえず試し食いといえばこの方、河合さん、お願いします。はい、お願いします。本当に、河合さん。マジで美味しいから。私、新潟出身なんですよ。あ、普通に。新潟、僕新潟ですよ。はいはい、新潟です。美味しいお米になってるから。お米ね、ちょっと侮辱されてるような。絶対侮辱してます。チョコいっぱいかかってるところが一番美味しいから。本当に、チョコとかかってるところ、もうひたひたのところが美味しい。河合さん、いかがでしょうか。いただきます。はい、やばくないですか。何何何、どういう味ですか。まあ、でも、うん、チロルチョコみたいな。ほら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 、それはあくまでチョコでしょ。なんかチロルチョコのきなこ餅味あるじゃないですか。あ、はいはい、あれのチョコバージョンみたいな。ほらほらほら、意外と美味しいです。あれ、うわ、匂いもうすごいよ。チョコだよ、もう。うわ、これダメな匂いだよ。ダメな匂いじゃないですよ。え、いただきます。うわ、あれ、あれ、あ、美味しい、あれ、美味しい、出そうつる直前に待ってって口ながら出てきて、美味しいんだよ私ってなって、うん、美味しいってなった。あ、全然いけます、これ。あの、フレーク、フレーク、フレーク、チョコフレーク。